私はベースを教えておよそ20年になります。この20年間インターネット上やインターネット外でベースを教えてきた中で、ベースを学ぶ際によく話題に上がることがいくつかあることに気づきました。例えば技術、リズム、イヤートレーニングや音楽理論、そしてそれらに関連する細かいトピックなどです。これらはどれも素晴らしいアドバイスですが、なぜかベースという楽器を学ぶ際に全く語られないアドバイスもあります。そこで今日はベースを学び、実際に上達していく上で非常に重要な7つのポイントを皆さんに共有したいと思います。そしてこの中にはよくある従来のアドバイスよりも重要であると私が主張したいポイントも含まれています。ぜひ注目してください。最初に挙げるポイントは、非常に議論を呼ぶか、あるいは多くの人にとってとても当たり前のことに思えるかもしれません。それはベースを学ぶ方法はただ一つしかありません。それは洋楽の曲を学ぶことです。洋楽の世界ではこれらをスタンダードと呼びます。ジャムセッションでよく演奏される曲であり、歴史的にも現代的にも洋楽の中心に位置する楽曲です。なぜスタンダードを学ぶことが唯一の方法かというと、ベースを演奏する上で必要なすべてがその曲の中に含まれているからです。もしそれらと直接関係のないことを学んでいるとしたら、ベースを学ぶ本来の目的やインプロビゼーション演奏を習得する意義を目失っている可能性があります。ベースを演奏するということは、つまり洋楽の楽器を演奏することを意味します。これらの洋楽のスタンダード曲には代表的なリズムや定番のコード進行が含まれており、メロディーを学び他のミュージシャンと演奏するためにはこれらの曲を演奏できるようにしておくことが不可欠です。つまりベースの演奏やインプロビゼーション演奏の向上を目指して練習する中で、曲の学習と関係のないことをしていると、それは時間を無駄にしている可能性があります。意味で音楽の言語を学ぶこと、音楽のフレーズを読んで記憶すること、自分でソロを作曲することと、さまざまなコード進行に速攻で対応する方法を学ぶことなど、すべてがスタンダードの中で練習できます。したがって本当にベースが上達したいのであれば、レパートリーを増やすことが必要です。スタンダードをたくさん学べば学ぶほど、コード進行やメロディーのパターンに慣れていき、演奏者のアイダーでよく使われる要素を認識できるようになります。ベースという楽器を学ぶには多くのスタンダードを本当に理解することが鍵です。これは議論を呼ぶかもしれませんが、私は洋楽を学ぶことが少なくとも効果的にベースのみならず、ギターやドラムス、キーボード、すべての西洋の楽器を学ぶ唯一の方法だと信じています。楽器を学ぶ上で特に最初の段階では、アウトプット演奏よりもインプット吸収が重要です。このインプットとアウトプットという概念は語学学習の分野でよく使われます。語学ではインプットは聞くことや読むことを指し、アウトプットは話すことや書くことを指します。音楽においても同様で、インプットは音楽を聞くことや耳でフレーズやラインを学ぶこと、曲のメロディーを覚えることなどが含まれます。音楽におけるインプットは2種類に分けられます。受動的インプット、ただ音楽をたくさん聞くことです。ベースを演奏するにはそのサウンドを十分に吸収することが重要ですが、それだけではベースを演奏できるようにはなりません。能動的インプット、耳で学んだフレーズを楽器で再現することや、楽譜を読みそれを学ぶこと、あるいはインプロビゼーションに必要なソロを学ぶことです。このプロセスではリズムやフレージングを楽器で再現し、筋肉の記憶を鍛えるという重要なスキルが磨かれます。特にベースの言語を学ぶためには、実際にベースのプロ、そしてプロのミュージシャンが演奏するフレーズをたくさん学ぶことが大切です。それをコピーすることを目的とするのではなく、言語として消化し自分の楽器で表現できるようにすることが重要です。これにより語彙が増え、いつでも自然に演奏できるようになります。アウトプット演奏やインプロビゼーションはもちろん必要ですが、特に初心者の段階ではできる限り多くのインプット活動に重点を置くべきです。そしてそのインプットを繰り返し実践することで、最終的にアウトプットのクオリティが向上します。
要点をまとめると、初心者は特にインプット活動、意味で学ぶ、曲を覚える、楽器に落とし込むを重視するべきです。アウトプット、インプロビゼーションや演奏は同時に始めても良いですが、最初は多くのミスを経験しながら少しずつ調達していくでしょう。インプットが充実するほどアウトプットの質も上がります。練習方法が悪ければ結果も悪くなるものです。練習エンジンという言葉は練習の進め方や方法論を指します。これがしっかりしていなければ結果として上達も思うように進みません。例えば長い間練習しているのにあまり進歩を感じられないとしたら、それは練習方法や内容が自分に合っていない可能性があります。多くの生徒を教える中でネガティブな態度や自己否定的な思考を持つ人が上達しづらいことを実感してきました。一方でミスや困難を受け入れ、前向きに学ぶ姿勢を持つ人は長期的に成長し続けることができます。音楽は根気と努力を必要とする芸術です。良い態度を持つことでその過程を楽しみながら乗り越えられるようになります。学ぶ過程が楽しくなければ途中で挫折してしまいます。心理学的にも私たちは楽しんでいる時にとも効果的に学べるとされています。楽しく取り組むことで困難があっても長期的に続けられるのです。もし練習や目標に向かう過程で楽しさを感じられなくなっているなら、それは練習の内容を変えるべきサインかもしれません。楽しいと感じられなくなった時こそ目標達成が遠のく危険があるからです。この長い道のりを歩む上で大切なことは、学ぶ過程を楽しむ姿勢を持つことです。長期的に続けられる人こそがベースで成果を上げ、時には自分が予想もしていなかったような音楽的な頂上に到達できるのです。多くの成長を1年で感じることも可能ですが、大物ミュージシャンのように演奏できるようになるまでにはさらに時間が必要です。この長い道のりに耐える心が前がない場合、ベーススキルの習得に多くの時間を投資するのはおすすめできません。すべての音楽スタイルにも当てはまるでしょう。長期的な視野で楽しみながら成長を見守ることが上達の鍵です。興味を持ち続けること、次の練習が楽しみになるような目標を設定しましょう。例えば挑戦したいソロがあるなら、そのソロの一部が自分にとって手が届きそうな難易度でかつ魅力的であれば、次の練習が待ち遠しくなるでしょう。小さな達成感を味わうこと、4小節ずつフレーズを学んでいくなど、少しずつでも達成感が感じられるようにすると、次のステップに向かう意欲が湧きます。音楽の課題をパズルとして楽しむこと、難しい問題に取り組む過程を楽しめるようにすると、練習がより楽しいものになります。もちろん全てが楽しいわけではありません。木には難しい課題にも真剣に取り組む必要がありますが、全体として楽しいと感じることが続けば、長期的な成長に必要なモチベーションも保てます。最も難しいことの一つが完全に手放すことです。練習ではコードの構成音やコード進行、スケール理論に基づいたフレーズなどを学び、それらを意識しながら練習します。しかしインプロビゼーションや本番では、こうした練習で育てた筋肉を自然に働かせ、頭で常に考えすぎないようにすることが重要です。以下がインプロビゼーションで手放すためのポイントです。自然に音楽が流れ出るのを許す、音楽を有機的にその瞬間に任せて表現することが大切です。音楽が自然と流れ出てくるように考えすぎずに演奏してみましょう。ミスを恐れない、間違った音を出すことや練習で学んだ内容を正確に再現しないことへの恐怖を和らげます。たがしさではなく表現の自由が大切です。練習で手放すことを練習する、ミスや不完全さに寛容な姿勢を持つことが、この手放しの感覚を育てます。時間とともに成長することを受け入れる、最初はうまくいかなくても続けていくうちに徐々に自然と音楽が流れ出てくる感覚が身についてきます。長い目で見て少しずつ成長することを信じてください。練習ではしっかりと学び、実践では自分を解放する、この切り替えがインプロビゼーションを本当に楽しむための秘訣です。インプロビゼーション中に思考が過剰に働くときは、
マインドフルネスを活用してみましょう。演奏に集中し、今この瞬間に意識を向けることで思考や不安を手放しやすくなります。呼吸に意識を向けると気持ちが落ち着き、より自然な演奏ができるかもしれません。例えば一つのスケールや三つの音だけを使って演奏するなど、あえて制限を設けた練習をすると音の選択に制約がかかり、演奏がシンプルになりやすくなります。限られた選択肢で表現することで思考の負担を減らし、音楽の流れに集中できるようになります。演奏後に録音を聞くなどして自分の演奏を振り返ることは大事ですが、あまり批判的になりすぎないようにしましょう。改善点を見つけたら、そのポイントだけを少し意識して練習し、次の演奏ではまた自由に演奏してみるというループを繰り返すと良いでしょう。インプロビゼーションを遊びの延長として楽しむ姿勢を持つと、柔軟で創造的な表現が生まれやすくなります。時には遊び心を持って奇抜な音をわざと混ぜてみるなど、自由な発想で自分の演奏を示してみることがインプロビゼーションの楽しさを引き出します。特にジャムセッションやバンドでのインプロビイゼーションでは、他のミュージシャンの演奏に耳を傾け反応することで、自分の演奏に自然な流れを作ることができます。共演者との対話を通じて演奏に新たな発見やインスピレーションが生まれるため、自分の演奏への過剰な意識を手放しやすくなります。手放すことは練習や経験を積み重ねる中で徐々に身につけられるスキルです。まずは日々の練習や演奏で少しずつ意識して取り入れていき、最終的にはその自由さが自然に表現できるようになると、インプロビゼーションがさらに楽しめるでしょう。この動画を気に入っていただけたなら、ぜひいいねを押してチャンネル登録をお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。お楽しみに。